にいっぱいだよ。これは大丈夫だな。あとはやめよう。はい、こんな感じです。ハッピーインデペンデンスデーです。高速ジュライ。イタリアのあれ重いイタリアのハッピーインデペンデンスデーこちらブラッタサラダをオーダーしました。僕の大好きなブラッタ、モッツァレラとね生クリームで丸めたやつ、そしてなんと何も聞いてなかったんですが、葉っぱの方アルグラです。日本ではルッコラ。この組み合わせ最高です。いただきます。なんで俺毎回俺のこといらないだろう。ごめん、トイレじゃなかった。こいつもいっぱいだよ。全く見えないよね。
USA! USA! USA!最後の最後ちょっと残ってておしっこがちょろちょろ出るみたいな感じで、なんで俺なんですか。さあすごい人でした。めちゃくちゃな人でI wouldn't even do that.